山本太郎さんはメガソーラーについてどう思うのかなというところでご質問させていただきたいです。ありがとうございます。まあ、簡単に言ったらメガはいらんやろと思います。メガはいらんやろと。メガということで置かれたものに関しては多分そこの土地としては死んじゃう可能性あると思うんですよ。シェアリングっていう形で多分そこはね代用したりとか屋根の上に乗せたりとかっていうことで広げていける分にはいいんですけど、メガっていう形で土地を壊していくっていうのはさすがに私は認められないなというふうに思います。メガソーラーが50年ぐらい、まあ、耐用年数あるんですけど、あれ中国のものなんですよ、ほとんどが。でそれでいくと本当に50年持つのかどうかというのもわからないですし、森林伐採して大規模に行うというところで環境的にも良くない。で50年経った後にどう処分するのかとか全く決まっていない状態で ああいうものを使うというのは私的には結構反対なんですけども、あれはやっぱり中国との関係があるんでしょうか。自然エネルギーに関して中国という部分を何かしら攻めようっていう考え方は私にはあまり理解できないんですよ。どうしてかって言ったら日本側にも自然エネルギーにはチャンスがあったわけですよ。90年代は自然エネルギーに対して日本も多少やっぱり力を持ってたわけですよ。そこから一気に拡大していくためには国の応援が必要だったわけですけれども、そこで国は大々的に応援していかなかったんですね。どうしてかって言ったら原発行きたいから。原発に固執し続けるあまりに自然エネっていう部分に対して力入れてこなかったから自然エネ弱っちゃったんですよ。弱った結果どこに持ってかれましたかって言ったら中国にシェア持ってかれたんですよ。ヨーロッパに持ってかれたんですよ。バカじゃないのって話なんです。で例えばその半導体っていう部分に関しても、まあ、もちろんアメリカとかいろんなところにね私は邪魔されたと思ってますけれども、そういった意味でチャンスを逃したっていう部分はありますよね。でも今もう一度やるっていう話になってますよね。いろいろね力入れてやってるって。今更ですかじゃないんですよ。必要なものは必要になるわけだからって考えた場合に、じゃあこの自然エネっていう部分に関してもあの国がどうのとかもそんなんじゃなくて、じゃあお前ら国内であの国やその国に対してそれを超える技術をしっかりと企業側に持ってもらえるような開発の援助だったりいろんなもので協力していくべきなんですよ。日本国内の生産を強くしていくっていうこと、開発を強くしていくってことに力入れていくんですよ。またこういった問題をナショナリズムみたいな形で絡めていきながら自然エネルギーに対するマイナスみたいなものを広げた上でまだ固執し続ける原発、そりゃそうですよ。だってあの人たちが取ってみれば今ある原発をいつまで長く使えるかが自分たちの利益が伸びていくかの話になっていくわけだから、そりゃそうですよね。だから固執するんです、これだけ地震が多い状態の中でも。そりゃそうでしょ。だって南海トラフが来るって言ったって原発止めませんもんね。首都圏直下が来るって言ったって止まりませんよ。止める気がないから、お前もう事故ったもんはしゃあないわいなって、しゃあないわいなって。だってあんたあれ廃炉にするのに数百年レベルの話やでって。まあ多分最後まで廃炉する気ないです。あれ途中でもうこれで廃炉としましょうっていうことで多分もうやめるつもりですよ。私はそう思ってんです。それぐらいの感覚だなって。だって手のつけようがないだろうって。だから数百年かけなきゃダメなんですよ。知恵を集めながらお金を使ってやらなきゃいけない。だってそういうこと国策で進めてきたことであれだけの事故が起こったんだから、その責任は国が取るべきなんですよ。あんな東電みたいな感じで取れるはずないですよ。で話戻るんだけれども、そう考えた時に未だに原発に固執し続ける、一回事故が起こったからしょうがないだろう、次事故あっても大丈夫だ、あの事故でさまざまな基準を変えていったからって問題がない、影響がないって言えるような状態にしたんだっていうのが今なんですよ。事故の影響で汚染されているものでも汚染されていないような使い方がされていく。例えば土、除染土壌とか8000ベクレルまでは公共事業に使えますみたいな話になったらおかしい。8000ベクレルなんて敷地内から出しちゃダメなんですよ。事故の前のルールは1キロあたり100ベクレルっていう物質はもうドラム缶の中に管理し続けなきゃダメなものなのに、それを事故ったからって8000ベクレルまでは公共事業とかいろんなものに使えるって、公園とかにも使えるし堤防とかにも使えるしみたいなルールにしちゃった。そんな国あんの？日本だけ。狂ってるでしょ。狂ってんですよ。そんなことを考えたとしたらもう産業界としてはもうこれはもう原発は当然このまま使い続ける、最初に大きな投資したわけだからそれを十分に回収させてもらわなきゃいけないし、でなんだ津波とか地震とかうるさいこと言うてんな、それによってまた金かかっとんねやからって、これもしっかりと回収させてもらうし、それ以上の利益を出すためにはこれはとことん使わなきゃダメなんだってことで寿命伸びたでしょ。原発のもともとそういうことで作られてないしスタートしてないものなのに、後からいろんな理屈つけてそこまでのことをやってるって、国民の命とか一切考えてませんよ。目の前の金だけ。原発爆発したってお前すぐ死ぬやつおらんやろって、そういう考え方ですよ。もちろんいますよ。光線量浴びる人たちは現場の人たちなんだから。で長期の低線量被曝で
結局どうなってるかなんて因果関係はっきりしないままじゃないですかってことですよね。話戻ると何かって言ったらやっぱり金なんですよね。金っていうものでいろいろ狂わされてるっていうような状況。そんな昔だったらそういう倫理だったり教示みたいなものがあって守られてきたものっていうものも一切もう金繰り捨ててる状態なんですよ今も。もう完全カオス、壊れた国ってそういう状態ってことです。話戻ると原発もうこれ終わらなきゃいけない、だってこれだけの地震があるしこれから大きいもん来るんだから当然のことですよ。国民の生命財産守るんだったらこれは一刻も早く燃料を抜け出して安全な場所で保管し続けるってことに入らなきゃいけない。全部廃炉だって。じゃあエネルギーどうするのって、火力でつなぐしかないんだよって。温暖化があって分かるけど今はつなぎで火力がないと無理なんですよ。自然エネ 100% でいけるか無理だよ。つなぎで火力、電源を絶対に喪失させない、皆さんの電気っていうものを絶対に止めることがないってことをまず大前提にしないと原発なんてやめられないんです。当たり前、人々の生活かかってるから。電源を不安定化させないってことを約束のもとに原発をやめていく。もちろんそれと並行していきながら自然エネルギーは増やしていかなきゃいけない。で、何よりもここに一番大きなマーケットが存在してるってことなんです。金儲けできるんですよ今からなんですよ。それ2030年2050年世界で約束してるやろって。火力発電所、化石燃料を使う燃源だったりとか全て 100% の自然エネルギーにしていくっていう燃源を切ってるわけですよね世界は。それを考えたときにそこまではそのマーケットはすごく広がっていくわけですよ。だからものすごくビジネスチャンスあるっていう話ね。建設、輸送、インフラなどの分野で投資拡大のチャンスもあると。2030年までに年間約5兆ドル、2050年までに年間約 4.5 兆ドルの規模に投資拡大が見込まれるっていう話なんですね。これエネルギーのチェンジの話で、2050年までに毎年これ 4.5 兆、500兆以上ですよね。だからものすごい莫大なお金、だから800兆ぐらいのお金が動くマーケットだっていうことなんですよ。ってことはもう日本ここにかけなしゃあない。だってエネルギーない国なんだぜって。だから今回物価が高くなったっつって日本の一番弱いところに出たでしょって。2つだよって、食料とエネルギーだもん。価格が上がったのそこでしょって。だったら余計にだよ、投資しなきゃ、国が企業と一緒にっていうね。エネルギーシフトしていこう、原発で儲けたい気持ちはわかる、でもねって、これはさすがに国民の生命財産守るためにはなかなか厳しいものがある、だから移行してくれ。利権、そこにこだわるんだったら自然エネ利権作れよお前らって。今の原発で儲けてる人たちに美味しい思いさせたらいいんですよ。私はそう思います。だって事故なんて起こしてほしくないもん。いいことなんて一つもなかったよ。そう考えたらこっちにシフトしていくべきだろうっていうようなね、交渉を本来はしていくべきだと思うんですね。すいませんね、さっきの北朝鮮のもしもしキムちゃんみたいなテンションで今も喋りましたけどもそれをもうちょっとですね、大人のやり取りでしっかりと向こう側の気持ちも理解しながら進めていかないと多分無理だと思うんですね。取り上げるのは無理な話なんですよ。もうなしだ、あとは知らん、じゃあもう無理なんです。交換じゃないと無理なんです。さっきの官僚の話もそう、取り上げるじゃやっぱ無理なんです。抵抗に合う、逆に言ったら潰しに来ますよ。それじゃ意味がない、ウィンウィンじゃないと。でもそんなのずるいじゃないかっていうよりも優先順位考えようってことですよね。何を一番に考える、まずみんなの命だろって、安全だろ、エネルギーだろっていうことを考えたときに、じゃあそのバーターは成立しているものだよなっていうことをやっていくのが現実的なのかなっていうふうに思ってます。ありがとうございます。